こんにちは、歌一郎です。今日は鶏胸肉のステーキを作ってみました。鶏胸肉というと安いけれどパサパサしていてあまり得意ではないという方もいらっしゃるかなと思うんですが、今回のステーキはとても簡単で、それでいってとても美味しくできたかなと思います。胸肉は低脂質でタンパク質がとても多いそうです。でタンパク質が多いので、皮膚、爪、髪などの修復、再生などにも役立つそうです。ビタミン B6 が、代謝を促すのでダイエットにも効果的だと言われているそうです。鶏皮なんですけれども脂質が多くてダイエット中の方は敬遠する、ということも多いかと思うんですが、糖質が含まれないのと脂質を代謝するナイアシンという物質も多いので逆にダイエットに良いという話もあるようです。すべての脂質が悪いのではなくて、良い脂質は積極的に、摂っていくのがいいかなと思います。で逆に悪い脂質は揚げ油とかサラダ油みたいなものですね、できるだけ取らないようにしていきたいなと思っています。材料なんですが鶏胸肉1枚、それから味付けの塩、ハーブソルトなど、片栗粉、片栗粉は米粉などでもいいかなと思います。それからニンニク、僕はニンニクが好きなので、2かけ入れました。で今回は野菜、玉ねぎとキノコを入れました。であとは醤油ですね、この辺りでできるかと思います。でまずは鶏胸肉を、開いていく作業があります。でこのように左手でですね横に引っ張りながら、切れ目を入れて、開いていきます。でこうすることによって、お肉が均一になって、火の通りが、均一に入るようになっていきます。一見難しそうに見えるかもしれないんですがやってみたら割と簡単にできました。で次にサランラップを、上に乗せて包丁の背で、トントンと叩いていきます。あまり強く叩きすぎない方がいいかと思うんですが、こうすることでおそらく繊維が断ち切られて、柔らかくなるのかなと思います。で表裏やっていきます。次に、塩を、かけていきます。なじませてで、何かしらですねハーブソルトみたいなものがあると、香りがついて味が良くなるかなと思います。まあ、なくてもいいですしあとは、胡椒などでもいいかなと思います。で反対の面も同じようにやっていきます。次に片栗粉を、まぶしていきます。片栗粉がもしないようでしたら米粉などでもいいかと思います。できるだけ小麦粉は減らしたいと思っているのでこの動画ではあまり使ってないですが、小麦粉でも美味しくなるかと思います。次に、ニンニクを切っていくんですけれども、こう細かく切り離してしまわずに、筋をたくさん入れていくような切り方をしています。で後で、揚げた時にですね、使い勝手がいいからそういう風にしています。次はしめじを切っていきます。で玉ねぎもスライスしていきます。その時冷蔵庫にあるお野菜を入れていただければ付け合わせとしては十分かなと思います。フライパンを熱して、あまり強火にしない方がいいと思うんですが、熱していただいた上で先ほどの切れ目を入れたニンニクを入れます。で
手前側などにですね、ちょっと傾けて油を寄せて、そこで揚げるような形で、茶色く色がついてきたら取り出します。あまり焦げすぎない方がいいかと思います。で、鶏肉を皮目の方から焼いていただいて、これも、弱火で蓋をしながら火を通していきます。あまり強いと硬くなってしまうかと思います。で、火が通ったら、焼き色がついたらですね、裏返していただいて、でまたもう片面、焼き色ついたらひっくり返して、今度は蓋を外して皮目の方に、皮目の方がパリッとなるくらい焼いていきたいと思います。で、焼けたらお皿に取っていただいて、で油そのままでですね、玉ねぎを入れてちょっと炒めます。油もですね、鶏の、良い美味しい油が出ていると思いますので、そのまま使う方がいいかと思います。玉ねぎがちょっと透明になってきたら、しめじを入れてちょっと炒めたら、醤油大さじ半分ぐらいですかね、お好みで加えていただきます。終わったら火を止めます。このように鶏肉を食べやすい大きさに切っていただいて、お皿にのせておきます。先ほど焼いたニンニクを細かく切っていきます。僕はとてもニンニクが好きなので、ちょっと多めにしてますが、この辺は調節していただければと思います。本当に香ばしくてですね、甘みもあって、美味しくなります。で、付け合わせの、野菜を盛っていきます。今回は3種類のお芋をふかしていました。じゃがいもとさつまいもと里芋ですね。で、お芋類はとても炭水化物も多いんですが、食物繊維が豊富ですので胃腸を整えたりするのにも良いかと思います。で、最後にセロリの葉っぱを切っていただいて上に乗せていきます。彩りが加わると美味しそうに見えるかなと思います。はい、できました。いただきます。で、まずお野菜を食べます。鶏の油も程よく旨味として出ていて、で醤油の味と絡んで美味しくなっています。で、鶏肉ですが、ニンニクとセロリの葉っぱの風味があって、皮目もパリパリして美味しくなっています。で、今回ですね、ちょっと塩が少なめだったような気がしたので、お野菜の醤油の味と絡めて一緒に食べるととても美味しくなりました。鶏胸肉1枚ですが、すごくボリュームもあって食べ応えがあって、なおかつ美味しいです。ダイエットにもいいかと思いますし、
まあ、お昼や、夕ご飯とかにもとても、いいかと思います。作り方は本当に簡単で、胸肉を開いて、塩など、で味付けをしてもらって、焼くだけというものですので、ぜひ一度試していただけたらなと思います。もしよろしければ、チャンネル登録などしていただけると嬉しいです。今日はありがとうございました。またよろしくお願いいたします。